大野松六之助から1852年1月20日は、能登国富士軍七、三村出身の元大相撲力士。第六代横綱。本名は、佐々木姓までは、多くの文献で一致しているが、名は、長吉や、常吉とする文献が存在するほか、名を記さずに、佐々木姓のみ記述する文献があるため、不明である。1791年に、能登国で生まれる。 実家は農家で孫だった。文化十二年に江戸に出る。四壁庵、茂取の忘れ残りによると、江戸、柳橋でこんにゃく屋の下男をしているうちに力士を志したとされ、郷土では幼少より力自慢で力士を目指して江戸へ出たとされる。江戸で竹熊文左衛門に弟子入りして、小車と名乗り、その後、四頃山木平次の弟子となってころくと称し、 さらに、小柳長吉と改名、文化12年冬場所に、東宝所の口で張り出される。長州藩主、毛利西広氏の、お抱え力士となり、淵米五十票を急せられる。文政五年には、入幕を果たし、文政七年に、小結、び、翌八年に関分け、関脇、九年に、大関と昇格し、十年には、大野松六之助と改名した。 稲妻雷五郎と競い合って文政から天保にかけての相撲人気を盛り上げ、文政十一年に吉田塚咲から横綱免許を授与された。これは五代横綱、小野川喜三郎引退以来約30年ぶりの横綱就任となった。1835人引退し、1851年に江戸で没し、深川上信寺に眠る。 法号は常立て院法は四月三個字。四個名である大野松は萩の継承地、安野の松原に由来する。現在、大野松の名は、日本相撲協会の年寄り名跡の一つとされ、一種の留め名となっている。温厚で義理が固く、上下に厚くて、長者の風格を備えていた。そのため、相撲はよく言えば慎重、悪く言えば消極的な取り口で、 作戦的な立ち合いが多く、待った、待ったと、大野松でもある名詞、と江戸の流行り言葉にもされた。色白で力がこもると満身に赤を注いだようになり、その姿は、西木へと称された。江戸相撲の本場所のみを示す。ABCDEFGH 大野松の清流、返す能力詞、体幹、一名、三周相撲詞、森紫南編 ABCD 大野松六之助。 フゲシ特本萩では、アブの松原と読む。このアブの松原は、萩にある、現在の菊が、浜のことで、萩市大井にも、安野の松原が存在するが、こちらは、大の松原と呼ばれている。萩市立大井小学校の校歌にも、安野の砂浜という歌詞が存在するが、大井地区が、萩よりも古くから栄えた土地だと考えると、嗜名を、 大野松と呼ぶことは自然なものと考える。小野川喜三郎と市川門之助大野松六之助と中村士官、陳書官公開総書。第9冊艦弱と大野松、俳優逸は元宿玄へ門編。ありがとうございます。